海外交換なんかライブで途中で決めたらみんなどう決めたのね。こうやって繋ぎ直すしかないよね。その度にアドレス変わるじゃない。2位のタイの92を3倍以上引き離してる独創業態。外国で根気しちゃって、大会に達成を求めた人が768人。が最も多い。そのうち332人がフィリピンだったんですね。これは2010年の数字なんですけども、最近はどうでしょうか。とにかくね、フィリピンという国はお金が全部なくなっちゃって、ホームレスになってしまう日本人が、多分世界一多いと、そういう国なんだと思うんですね。そういう人を根気法人というそういうことですね。この本ね、水谷武秀さんという方が書いてるので、2001年に海保拓司ノンフィクション賞を取って、そういうふうにね、5人の研究法人が登場するんですけども、ちょっとね、代わりの方をご紹介していきます。研究法人というのはですね、どんな人だったのか。一人目の方は、バクララン協会、ご存知ですか、バクララン協会というのは、マニラの大きなマーケットとか、なんかのあたりの、非常にこう、なんていうマニラらしいというか、雑多な雰囲気の場所にある協会ですね。ここで寝起きしている男性がいるということで、その人が取材しましたというところからなんですけどね、始まるんですよ。この方ね、男性の方ですよ。日本では、非正規に工業労働者をしていた方なんですね。毎日長作業を続けられるということです。そんな中、証券に言われて、まあ、それもそうかなと。小規模事業者、事業所属するやつ。あんまりやりすぎたらやばいかな。だから、2つ申請出して、通った方だけ実行するっていうさ。それなら。それは OK。こう思ってやばいよ。ちょっと突っ込まれたら。自分のところでやるやって。おかしな話になりかねないっていうのは、確かにそれは、まっとうな意見ですわ。そういうちょっと変にリスクを課すのやめようと。だから、一旦普段で、シャックの人がどんどん溜まっていくような感じになって、首が回らない状態になってくるので、それがってどんどんマッチングが口が近くなってそうすると、シンプルにコンピューターがするほど、体にですね、不安できる。今回はね、日本にどうしても帰れない状態に言ってるらしいんですよ。日本に帰れない。だから、フィリピンにいるし、だから、ホテル海外の状態から来てるんです。で、しかも、取材海外のフィリピンにまとめが確認してない。だから、有名な、だから、そういう発生からの状況になりまして、そういうことになりません。それは、フィリピンに住んでいる僕らがフィリピンに住んでいる方にしてみれば、今までに許すような話、結構あるわけです。3人の変化がついたフィリピン人に結婚するのかって言って、よくわからないけど、旅行みたいな感じで、そういう新聞の反対というのが、この方はね、結婚するためにフィリピンに渡るわけですけども、実はね、インタビューがね。長尺の人はやってないね。これやばい。さすがにこのタイトルがやばい。すごい。面白い。フィリピン昆虫採集装置、アメリカから取り寄せたので580人しか見られてない。他はさ、昆虫採集って。昆虫採集以外のやつは採集のやつはもうフィリピン、マニラ KTV とかめっちゃ 5.8K とか。やっぱりいかんない。女の子が登場せないからな。あからさまに下がれますね。
もう、キーがそうなの。やっぱ女の子は出ないかな。フィリピン系 YouTuber の。フィリピン移住の案内人の村田です。キーは今日も女の子村田のコロンビアからお送りします。今回もですね、フィリピンでの生活費の話です。フィリピンの生活費はそんなに安くない。フィリピンは物価が安いのかというと、ちょっと微妙という話をこのチャンネルの多くの動画で解説してきました。されど、しかしですね、フィリピンでお金をかけずに生活したい。YouTuber の誰々さんの生活費がこれぐらいだったら、いくらぐらいで生活できるんじゃないかといったご意見をよく目にします。そこで今回より具体的にこのくらいの金額でこれくらいのレベルの世界、それが少しでもあなたに伝わるように、フィリピンで毎月の生活費を7万円から10万円、ここを目指すためにフィリピンでやってはいけないことを解説します。フィリピンでの実際の生活をイメージしやすくする内容でお送りしますので、ご興味のある方はですね、最後までご覧ください。それでは本編、いってみましょう。フィリピン移住者にしてフィリピン移住の案内人の私のプロフィールにご興味ある方はこの動画の説明欄からご覧ください。私をはじめですね、いろんなフィリピン在住の YouTuber さんがね、自分の生活費を公開しています。また私の生活費に関する情報発信に対して様々な在住者の方がご意見やフィードバックをたくさんいただいております。その中でせっかくなんですが、やっぱりフィリピンの生活費は安くない。フィリピン在住の日本人のうちかなり多くの方が実際毎月10万円以上生活費がかかっているそうです。これは私の周りの在住者や SNS、YouTube などが集めた情報です。生活費10万円以下の方もいますが、どうやら少数派です。10万円以下の方たちの生活っぷりを伺うと、フィリピンの生活でまずベテラン、経験が非常に豊富で、比較的物価の安い田舎ですね、ローカルエリアで生活して、でつつましくこのほどにお金を使って、これで月7、8万円ぐらいという方がいらっしゃいました。生活費5万円以下なんていう方もね、いらっしゃいましたけれども、ちょっと日本人離れというか、極端な生活レベルになるので、今回はそういったケースの話はちょっと置いておきます。なので、冒頭でも言いましたが、この動画では、2022年7月の物価とか為替、ここの水準をベースにして、フィリピンでの生活費を月々およそ7万円から10万円、このくらいを目指す人のためにやってはいけないことや慎重に考えなければいけないことを6つ解説します。この6つのことに当たり前のようにお金をかけている人は、フィリピンで月10万円以下で暮らすというのはかなり困難だということを断言します。ご自身の生活イメージを描きやすいように一つずつ解説していきますので、ぜひ最後までご覧ください。こんな感じで、このチャンネルではフィリピンへの移住に関すること、ローカルでの生活、その他様々なフィリピンのちょっとニッチな情報を動画でお伝えしています。気になる方はぜひチャンネル登録とベルのマーク、通知設定をこのようにしてお願いします。はい、では早速行ってみましょう。やってはいけないことその1、自動車の保有ですね。これ皆さんご想像の通りで、フィリピンで自動車は高級品です。庶民は公共交通機関を使います。バスとかジップとかですね。その他、自家用車といってもバイクとかトライシクルなんかを使うのが一般的です。最近では e バイクと呼ばれる電動バイクも庶民の間で普及が進んでいます。地方などね、住む地域によっては自動車が欠かせないという方もいるかもしれません。ただ、それなりに維持費がかかります。車の税金などの維持費が安いといっても、毎年のレジストレーションなどで数千ペソはかかりますし、なんといってもガソリン代が大きな負担です。車を新車で買えば、購入費用が大きな負担となりますし、中古車を買うにしても、フィリピンでは中古車非常に高いです。例えば、10万ペソ、日本円で20万から24万円ぐらいで取引される自動車、年式が15年落ちとか20年落ちとかかなり古くなります。そのくらいの年代の自動車だと修理もね、やっぱり頻繁になりますし、燃費も今の車より低い傾向になり
ます。フィリピンはガソリン代非常に高いです。日本より三燃料代が高くなっていますので、フィリピンの車の維持費は日本より安いかもしれませんが、燃費の悪い車、走行距離がかさんでしまうとですね、燃料代、これを含めた維持費は日本並みになってしまう可能性もあります。あと、フィリピンの自動車ディーラーは、めちゃくちゃ修理代高いのでご注意ください。日本並みかもしれません。あと、古い車は純正部品が手に入らないなどの理由で、ディーラーの修理に断られてしまうケースもあります。ディーラーで車を運転するので、スローマル価格ない。トラブルで対応できるほぼ同価格なんやろな。デディーラーやから。あらかじめ見つけておくなど、現地での適応力が必要です。2つ目は遠くにお出かけをすることです。遠くに行くこと自体はダメじゃないんですが、お出かけってやっぱりちょっとお金かかりますよね。自動車での遠出は高くつきます。これはお伝えした通りですが、それ以外の方法でも交通費がかかるし、出先で食事ですね、外食なんかもするでしょう。もし日帰りができなければ宿泊っていうのもお金かかりますね。もしお出かけをするのであれば、バスやジープなど公共交通機関を使い、食事はローカルフードをね、100ペソとか50ペソとかの食事をして、宿泊は親戚だとか知り合いの家に泊めてもらうといったフィリピンスタイルのお出かけ、こんな感じのイメージをしてもらうといいと思います。そもそもフィリピンの一般大衆の人たちはそんなに頻繁に遠くにお出かけしません。例えば、ショッピングモールに行くって言ったらもう一大イベントです。綺麗なよそ行きの服を着てショッピングモールに行きますし、仕事で遠くに行くとか、帰省するなど必要性のあるお出かけを除けばですね、フィリピンではお出かけが頻繁な人は、リッチな人ですね、頻繁にお出かけとか、それから遠くに行くっていうのはある種ステータスです。お出かけしたからも友達にしましょうとか、Facebook で写真バシバシ投稿しちゃおうなんていうね、こんなイメージです。余談になりますが、フィリピンには地名の入ったモニュメントというか、オブジェクトっていうのを写真で、自慢するためにあるんではないかというのは私の憶測です。フィリピンである程度質素に暮らすということであれば、お出かけについてもある程度考慮が必要でしょう。はい、3つ目は夜遊び。これはもう言うまでもありませんね。KTV なんか行っちゃったらね、控えめに飲んでも1000ペソくらいは使っちゃいますね。派手に遊んじゃえば桁が一つ増えてしまいます。こんなことを頻繁に繰り返していたら10万円なんで、あっという間ですね。バーでビールを何本か飲んで、おつまみを頼んだりして、すぐにね、500ペソとかしちゃいます。日本円でこれは1000円以上使っていることになります。こういった飲み方もですね、フィリピン庶民に習いましょう。フィリピンのローカルエリアで基本宅飲みですね、家で飲みます。インドのバーベキュー屋で、バーベキュー10本ぐらいでとかね、100ペソくらいで買って、サンミゲルのビールがね、1本4、50ペソくらいですね。これを何本か買って、自宅で飲むなり、友達の家でみんなで飲むなり、これがスタンダードです。ビール3本とバーベキューで250ペソぐらいですか、日本円で600円程度。これを月に10回やると6000円、20回やると1万1000円。バーベキューで1回やる映像は過去の動画で扱っているので確認してください。飲み代はこんな感じにしておかないと、生活費10万円以下は入っているかもしれないですね。はい、4つ目ですね。4つ目は日本人同士のお付き合い。これね、意外とお金かかります。私の場合、日本人同士で集まると日本食になりがちです。日本食レストランっていうのはフィリピンの平均的な外食と比べるとかなり高いです。そして日本人同士のお付き合いっていうと、近くだけならいいんですけど、やっぱり遠くにお出かけする機会っていうのが増えてきちゃうんですよね。遠くにお出かけっていうのは先ほどそう感じているのは私だけかもしれませんが、やっぱり全体的に言えば、日本人同士でお付き合いすると、日本人同士の大きレベルの傾向が繰り返しです。冒頭で話した通り、フィリピン在住の日本人の多くの方は毎月10万円以上の生活費を使っています。そのレベルの人が集まれば、そのレベルの遊興費で一緒に遊ぶことになるということです。もちろん、あくまで傾向ですので、日本人同士で近所のバーベキュー、つまみにビールを飲んだり、ローカルで食事をしていればまだそれほどかかりませんが、お付き合いの割り切り方と向き合い方をしっかり持っていると、日本人同士のお付き合いが経済的な負担になってしまうかもしれません。かといってですね、日
日本人同士の付き合いをしない方がいいかといったら、私はした方がいいと思っています。いろんな情報のやり取りや、時には助け合ったりすることもあると思います。そういったつながりはどんどん増やすべきと私は考えますが、お付き合いにはある程度お金もかかるというのは事実です。可能であれば価値観を共有できる友達を作ってバランスの取れたいい距離感の付き合いが必要ですよね。5つ目は都会での生活です。さまざまな、フィリピン在住の日本人の生活費の情報を集めていると感じるんですが、やはりマニラやセブなどの大都市、ここには他の地域に比べると圧倒的にたくさんの日本人が住んでいるのに対して、その中から月10万円以下で生活できているという情報が見つかりません。10万円以下で暮らしている人が全くいないということではないと思いますが、それらの情報が入ってこないということは、例えば経済的な理由からインターネットを自由に使えない環境だとか、あるいは日本人同士のつながりが極端に少ない人、こういったことが予想されます。例えばですけど、困窮法人ないし、それに近い生活をしている、そんな人たちかもしれません。この動画の狙いは、生活費7万円から10万円ですので、そこまで極端に低い水準の話はちょっと置いておきます。やはり都会では住居費もろもろで10万円以下の生活は厳しいのかもしれません。理由を考えます。都会は物価が高い。とにかく、渋滞が多いので、交通費も物流コストも高いです。10万円無理よね。当然、地方に比べれば安も高いし、スペースにかかるコスト、こんなでもものが日本と変わらんもんね。例えばですね、私の作業部屋、これですね。ここではいろいろな修理や作業ができて、私の生活の助けにもなっています。ただ、それをですね、マニラが稼ぐ、うちの高いところで、こういったスペースを確保する。大変です。他にもこの辺りのローカルエリアであれば、家の軒先で仲間と酒を飲んだりと言いますが、これが都会でスペースのない。そうなんです。お店に入ればそれなりにしっかり飲食をすることになります。快適分業ですね。都市部は地方に比べる快適分業が進んでいます。周囲には集約、食事は飲食店で、こういったものです。これは先ほどのスペースのコストの話につながりますが、田舎であればね、自分たちとか仲間たちでこなしてしまうような仕事も、都会だとお店に頼んでお金を払ってやってもらうという機会が多くなるので、出費も多くなります。今述べてきたのは私の思う理由ですが、やはり日本と同じく大都市での生活は便利ですが、その分コストがかかります。生活費10万円以下を狙うなら地方がおすすめですね。地方ならどこでもいいというわけではないので、住みたいところがあれば、物価を調べるとか、電気代やなんか、生活に必要なもの、これらの値段をしっかり下見して確認しましょう。6つ目はですね、ショッピングモールですね。フィリピンで綺麗なところに行こうと思ったら、大自然がショッピングモールですかね。モールは冷房が効いてて涼しいですし、食事が衛生的というか、無難なものになりつけます。そして何よりトイレが綺麗です。モールに行くこと自体は悪いですけども、一般に立ってるとやっぱりお金かかっちゃいますね。モールの買い物は安くないですし、食事も無難ではありますが、自炊だとか庶民の外食に比べると割高です。これが家族連れともなれば結構な出費になりますので、モールに行くのは必要な時だけにしておくのが無難です。フィリピンに移住して最初の頃、よくショッピングモール行っちゃうんですよ。私がそうでした。マルコスのロビンソンに週1くらいで行ってたかもしれません。今では月に1回行かないか程度ですね。行かない。はい、まとめです。モール高いもん。フィリピン以上の生活費をイメージしやすくするために、生活費7万円から10万円を目指す日本と同じものによっては高い。自動車の保有。安いって感じじゃないですね。3つ、夜遊び。4つ、日本人同士のお付き合い。5つ、都会での生活。6つ、頻繁にショッピングモール。これらをすべてやってはいけないということではありません。必要に応じて使うところは使う。抑えるべきところは抑える。これらの配慮なしに10万円以下で生活するのは厳しい。バランスが大事というのが皆さんにお伝えしたいことです。参考になったと思ってくれたら、いいねボタンぜひよろしくお願いします。実際にフィリピンに住んでいる方のご意見などがあれば、コメントでぜひお寄せください。フィリピンでの生活費について様々なテーマで解説した動画がありますので、ご興味ある方はご覧ください。
さい。動画リストのリンクを説明欄に貼っておきます。YouTube 動画の他にもフィリピンのスマホに使うプリペイドモバイル SIM とモバイル通信の使い方説明書、移住に関する情報をお届けするメールマガジンなんかもやってます。日常生活を日記のように投稿する Facebook、Twitter もご覧ください。フォローはご自由に。Facebook の配信生の際は一言メッセージをお願いします。それでは最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。よし、これだ。よし。どこやろね。これ分かりにくいね。ここはあんま通ってないね。この辺からちょっとバレる感じで。狭くいたバレる。これとかもやっぱり。このシーンがバレる。IR そうね。このバレる。これで、聞いて、この広場でバレるのかね。ここはいいっすね。街と都会と自然を融合させたコンセプトで作ってあります。おはようございます。おはようございます。今日はどちらに行ってるんですか？職場に向かっている途中ですか？歩きで。雨ですか？そうですか。なんか遅れて急がやってたから。開けてなかったんですかね。いや、これでね、行こうかどうか迷い言うけど。うん。だって、あれじゃない。よく考えたらよ。はい。いつも、キャッスルピーク泊まれるけど、はい。別にセブシティに用事があるわけじゃないし、はい。マクダンの安い宿泊施設でよかったんじゃないかっていう。まあ、いいですね。うん。という論理に至ってしまってね。あれと思って。僕は今まで一体なんでセブシティに行きようかなと。マクダンが高いからっていうのもあったかもしれないけどね。はい。でも今見たらなんかね、そうでもないのよ。キャンセルできんよっていうプランやったら、もう僕これで十分っていうのが、2500円バーであるのよ。うん。安いですね。うん。
結構海の近くやしね。誰かね、申し込んでくれた人が、例のやつに参加してくれんかなと。例えばこんなこれ全然海へ近くないけど。安いですね。これ、種類ないやつだよね。十分です。これも十分、これはこんなに良くなくていいね。なんか。待ってたのか、とっさきにはことできる。先にやる。ロケーションって、まあ、けどなんか、待ったんだこれぐらいなら。141円とか、こんな。ロケーションが出てないね。とっさきですね。もう見渡される。いいと思う。いや、まあ、誰かが、設計セミナーとか申し込むんやったら、そういうところがいいかな。だから、ホテル取ってないね、まだ。会合のやつは、もう、BSS インターホテル、そこかな。一番最初行った時の2日間っていうのは、僕が一人でステイする時に、ちょっとちっこめの部屋を用意して、残りの地中が始まる日、3泊するだけ、それから。そこは、大きい部屋に移る。それで値段が、まあ、一応1泊3、4千円ぐらい違う。部屋を動くっていう、ちょっと一手間を、そこはしてます。ここで翔平が SIM カード、SIM ポートを開ける、あれを買った。いや、ここじゃないです。開けて、クラウドで、セーフクラウド。買ったね。どうしようかな。一番買おうかな。下やね。いいな。松田先生、終わりますね。お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。